そうですね、まあ子供たちとふざけ合いながら、まあ、仲良く遊ぶというか、お母さんがまあよく怒るので、まあそのカバーリングというか、まあ自分もディフェンスなんで、まあ、しっかり、まあそういうところは心がけてますけど、なんですかね、フランクな関係っていうか、そういう感じですかね。福井亮次です。僕も皆さんと同じように、子供がいます。ホームゲームの時はやっぱり、まあ、自分の父親として挑むっていうところもあるので、まあやっぱり子供に熱く戦ってるっていうところを見てもらいたくて頑張ってます。ぜひそんなところを皆さんの奥さんと一緒にスタジアムまで足を運んでください。